はい、必死でございます。我々ね、生まれ育った町がずっと同じ場所じゃないですか。橋上で広野でしょ。生まれも育ちも橋上でしょ。どっから越してきたとかないでしょ、都会から。いろんなこう方言というかあるじゃないですか。はい、南部弁ですよね、どっちかっていうと。あ、そうですね。伝わるだろうと思ってたやつ伝わんないってありますよね。全国的に伝わんないやつ、その話をしましょう。ういって感じ。なんかはい、あります？その経験で。経験でですか？伝わらなかったことですか？なんでもいいよ。伝わらなかったこの間の衝撃は、喋ったかな、めんこいっていうのはもはや全国区らしいんですよ。みんなそのめんこいっていうのが何を指してるのかは分かる。めんこいテレビで分かるしね、北海道も言うしね。めぐさいは分かんないですよ。めぐさいは分かんないですか？そのめんこいはみんななんとなく分かるんだけど、めぐさいは分かんないらしいよ。でもめぐさいなんとなく、いや意味合いが分かるんですけど、それどう直せばいいか分かんない。だからめぐさいってさ、めんこいと対比の場合だよ。めんこいは可愛いでしょ。に対して言ったら可愛くない。でも可愛くないじゃないですよ、違うの。めぐさいはいろんなもの含んでるの。なんか邪魔くさいとか、いろんなの含んでるの。どんくさいみたいな。そうだから対比の場合は可愛くないの。でもこいつ自体はいろんな、だから南部弁特にそうなんだけど、いろんなものを含んでるの。いやでもめぐさいは分かんなそうでしょ。いやでも俺が分かるやつで言えば、田中家とか伝わんないっすよ。なんつってんの？田中家ってなんですか？マジで分かんないっすか？田中モテ。ああびっくりした。俺結局さ、セガもそんなにこう使わないじゃん。使わないから聞く分には分かってんだけど、久々に聞くとえってなる。合ってんだっけ？田中そう、命令形で来るから。じゃあ俺基本的に命令形でしか聞いたことがないんでだからどっちかというとうちの父親と母親がよくっていうか父親とかその実家とかがでよく聞いてたんで、基本的に命令形でしか聞かないんですよ。形とかな。形そうねまれとかねまる。俺この間あれだったのね、あめるって方言だと思わなかった。あれ方言ってたんですか？方言だよね。あめじゃあなんて表現するんですか？あれはハッチにあったの、方言集。あめるは腐る。腐るんですか？ハッチの底情報。だってうちよくなんでしょうね、あの人の髪編めてるよね。そう、髪編めてるって言うじゃん。あれ何なんだ。だから多分本当そうなんだよ。いろんな意味合い持ってんだよ、一つで。ハブみたいな、英語で言うハブみたいな、持つだけじゃないあいつの意味。編めてるそうらしいよ。これは散々話したやつですけど、入ると何に刺さる。そうね、そのテレビ今日何入るは通じないでしょ。でもう昨日の夜思ったわ、欠かさないってこういうことだよって。ボールのインクでなくて、そうこういうことだよ、欠かさないって。インクはあるんですよ。そうあるんだよ、あるんだけど出てこないんだよね。欠かさない。そうこれ欠かさないね。だから多分そうだろうな、特徴って。もうね、欠かさない、おささないこれ使えなくてどうすんだって話ですよ。東京の人だろ。東京の人たち多
だけどとか欠かさない欠かさないで終わるじゃん。でより生活に根ざしてるのこっち多分。おささんないおささんないもおささんないなんつうんだろう押してもなんだおささんない2パターンありますからね。ギリ届かなくて本当に押せない時のおささんないと、押しても反応しない時のおささんないがあるんですよ。多分そういうふうに言うんじゃない。押しても反応がない。入るとかもね、入るはなんだっけ、結局やるで多分やるだろうな。今日何々やるんだ、やるっけよ。やるけよのけがもうすでになまってるじゃないですか。あと同意の意味のだからね。あれって方言ですか。あれ東北だからさ、そうなんとかだよねだからさっていうのは東北だけ。っていうのはさま御殿でサンドイッチマンさんが喋ったら多分東北だと思う。だから多分関東以下はあれじゃない。関東よりその西の方とかって言ったらだからは順接尾行図でしかないんだよやつら。眠いだから寝るみたいな。お腹が空いただから食べる。同意のだからは多分通じないと思う。じゃああっちからするとなんでいきなりこいつ純接の接続詞持ってきたんって感じですよね。とかほら我々はさメールとかそういう時にも、同意でだからが出てくるケースあるじゃん。だからだけ来てると多分熱い人たちなんでこいつ急に切れたのだからはでみたいな感じでだからなんでこいつ急に切れたの。それはあっち伝わるんですかね。何が切れた時のだからだから何だからそう通じるよ。同意が伝わんないからそう完全に方言じゃないですけど、おみそかの時にやたら合成で飯食うのこっちだけらしいです。なんか聞いたことあるそれ。あるであっちってなんか大晦日はどっちかというと別に普通に普通にね正月の日にどんちゃんやるらしいじゃないですか。大晦日豪華だよね。だからむしろ大晦日の方が豪華ですねもう完全に普通にねばあちゃんちとか行かないってなって、むしろ4月1日の方はもうね完全に疲れちゃってあれでいいよねってそばの残りでいいよねみたいなあるよねそういうの。なんだっけこの間話に出た何だったっけ。私はそれ中学校の時初めて聞いたんですけど、びっくりしましたうっそ常識を覆されるよね。あれもじょっこいってあるじゃない。俺別にそれは正式な名称ではないと思ってたよ。日本全国で共通のやつくすぐったいとかなんだろうな。ただ変な言い方してるやつだと思ったの。くすぐったいを面白おかしく言ってるのがもじょっこいだと思ってたの。だからみんな伝わると思ってたの。あれ方言だって言われてショック。もじょっこいもねなんかくすぐったい時じゃない時も使えないそうなの。多分これ切りない辞書にしたら切りないんで一つだけじゃないんだよ意味が。いずいあれこそさわかんないんだよ。あれこそに標準語に直せないやつ。そうだ一番の謎そこだった。もっとなまってばインズイインズイなんだろうねあいつ。上着が微妙にサイズ合ってないって人ですよね。そう上着いずいなんだろうなんて言うんだろう。着心地が悪いとかなんつうんだなんて言うんだろう。喋ってて会話ですよ。この上着いずいんだよ。これ東北ですよね。東京この上着着心地が悪いなんか急に説明始めたんだよ急にこいつ説明を始めたぞってなりません？急に説明始めたさなんだろうねいずい
陰髄。わかんない。なんではいいんだろう。キモい気持ち悪いもちょっと入るよね。なんだろう。変な違和感。なんだこの鬼マジ違和感みたいな。なんて言うんだろうあいつ。もやもやする。この感じもいずいよね。いずい。ちょっとね、答えはちょっと後でどうにかして調べましょう。もうこれ高校の時に多分出たんだよ。いずい、陰髄って標準語にしたらなんだっていう。だから高校の時に出て今に至るから出てないんだよ。俺の中で答えが。何個か友達とその話になった時もあるんですけど、あれですよ、結局配慮がちょっと放映するっていうんだよって今日ドラマ放映するっていう全部なんつうの説明口調だよね着心地が悪い放映する俺たちは統計してインクが出ませんみたいな俺たちは何だと思ってんの。だから一回東京の人がどうやって会話してるのか聞きたい。聞きたいよね。